初めての場所です。かわいい。ふくちゃん、初めての場所です。ルーフバルコニーで遊びたいと思います。微妙な顔してる。ふくちゃん大丈夫？もぎいい？ふくちゃん。いきます。はい、どうぞ。意外と。ふくちゃん、すごい。麦自分のテリトリーじゃないかな、これ。いた方が福ちゃんは安心するかも。大丈夫よ、ふくちゃん。でも尻尾がすごく大あのソファーをさ、自分のテリトリーだと思ってたよ、麦は。かわいい福ちゃん。でも嫌だったら尻尾丸めるもん。なんか逆はさ、珍しくない？なんか麦が服のせいかそれ嗅がれてるよ。かわいい。
れはさ、先住犬の運動量が上がるって言われてるの納得だよね。あ、ちょっと福ちゃん慣れてきたかもね。麦も頑張って追いかけろ。麦頑張れ。麦頑張れ。麦はさ、追いかけられてると楽しいのかな。なんかちょっと楽しそうな気がするよね。福ちゃんは楽しそう。麦大丈夫？でも嗅ぐんだよね。ちょっと慣れてきたな。初めての場所です。かわいい。